ありがとうございます。今日はまあ休みなんですけど、まあ今日はですね、ちょっと朝から、すごいくだらない Vlog を撮ってますっていう感じなんですけど、まあ朝から水中写真の編集なんかをやってまして、で、それで、朝5時ぐらい、6時ぐらいに起きたかな、今日は。で、まあこの後に、水中写真やった後に、ちょっとこの YouTube の、ショート動画を、最近やってないんですけど、まあ結構アップしてたんですけど、ちょくちょく。結構ね、パクられるんですよ、動画が。で、YouTube って、こういうふうにパクられると、著作権侵害で、あなたの動画パクられてますよ、申告してくださいっていうふうに、通知が来るんですね、こういうチャンネルの著作権っていうところに。で、これがもう全部これも、全部これパクられてる、やつで、この人たちが、そうやって動画使ってますよっていうのを出てくるんで、まあ、とんでもない量がちょっと溜まっちゃってたんで、これの削除リクエストを、順番に出して、やってたっていう感じなんですけど、まあ、ちょっと終わらなかったんで、ちょっと10時から、ちょっと歯医者予約してるんで、ちょっとこれから歯医者に行くという感じで、まあ虫歯じゃないんですけどね、まあ毎月ちょっと歯医者には行ってるんで、最低でも月1回は、これからちょっと向かいたいと思います。今日は秋晴れですね。10月に入ったんですけど、ちょっと台風が台湾の辺りにいますけど、今日は秋晴れということで、晴れてて、そんなに暑くないですね。暑いけど。し、ということで行きましょう。はい、ということで、セブンでコーヒーを仕込んできましたと。で、最近ですね、まあどうでもいい話なんですけど、このオーディオつけまして、これもともとデミオなんですけど、車。ここが、一体型のオーディオとかつけれないタイプだったんですけど、この型のデミオの最終型だけ、このオーディオがつけれるようになってるものがあって、まあそれを配線とか全部加工しなきゃいけないんですけど、まあそういうキットがちょっと売ってる車屋さんがあって、静岡の方に。そっからちょっと取り寄せて、で、オーディオを自分でつけたんですけど、やっぱ快適ですね、オーディオあると。で、これ USB なんですけど、これで、この USB に曲が300曲ぐらい入ってて、で、今、全世界が流れてますけど、今、YouTube から全部曲ダウンロードできるんですよ。まあ、YouTube 上じゃないんですけど、その、ダウンロード、全部 MP3 でダウンロードできるサイトが結構いっぱいあって、まあ、簡単に YouTube から撮れるんで、まあ、曲を、ダウンロードしてこれにいっぱい入ってるっていう感じで、めんどくさいんですけどね。まあ、どんな曲が流行ってんのかなとか、ちょっと全然知らなかったから、とりあえずカラオケの、なんていうの、この1ヶ月間のカラオケのランキングみたいなやつ見て、上から順番に全部撮ったっていう感じなんですけど、ほとんど。なんかカラオケの人気ある曲も、なんかほぼ知らない曲ばっかりで、まあ、エヴァンゲリオンの曲とかそういうのはありましたけど、結構知らない曲とか多くて、あ、今こんなの流行ってんだみたいな感じで。で、あとなんかアニソンとか結構入れて、YOASOBI ってやつとか、あと Ado っていうのがなんか流行ってるらしくて、流行ってるっていうかなんか、結構いい曲があって、まあそういうのを入れたりして、この USB で、これね、これに全部入って聴けるようになってますって感じで、これ結構ね、おすすめなんで、YouTube to MP3 とか、YouTube MP3 って打つと、その YouTube の URL をそれに打ち込むと、まあ変換してくれるんですけど、曲に。で、ダウンロードしてっていう感じで、まあ簡単にできるんでやってみてくださいっていう感じで。さあ、ということで、歯をきれいにしてきた後、クリーニングした後は美味しいものを食べましょうということで、これからつけ麺のも食べようかなと思います。ということで、じゃん、つけ麺新座と。おお、あね、美味しいです。ということで、いきましょう。動画の編集すっか、またあ
疲れでした。